朝ナイトです。ということで、今回はですね、ステラ第6弾登場ということをやっていこうと思います。はい、ということで、3日前にね、お知らせがありました。ステラ第6弾とね、モメントというかね、本日12時に到来になりました。早速ね、見ていこうと思います。でまず一つ目がステラ第6弾ですね。はい、こちら今回ね、登場になりました。で、今回ですね、両グループ4名4名ですね、登場していて、合計で8名がね、今回ね、新登場しております。3日前にあったね、映像にね、映ってるメンバーもいるんで、ですけども、今回ね、待望の声が多かったメンバーがね、登場しているんで、今回回す人めちゃめちゃね、多くいるんじゃないかと思いますね。あとは普通にラインナップは過去1ぐらいで熱いラインナップになってると思いますね。で、ガチャ内容いつも通り優勝限定で回って、天井もあるって形ですね。あとはですね、残りのステラ未登場メンバーなんですけども、今回ですね、8名がね、登場したんで、残りのステラ未登場メンバーは17名になっておりますね。だいぶね、ステラ未登場メンバーも絞られてきたんでね。まあ、次の診断は来年以降にね、なると思うんですけども、17名から出るって形ですね。で続いて2つ目がパネルステージミッションですね。こちらもあれかな、今月のガチャイベスケジュールでそうしてましたけども、まあ、予想通りで、ね、今日登場になりました。まあ、仕様だったらね、いつも通りということで、まあ、今日か1週間以上ね、開催するみたいなんで、手迎え師をね、忘れずにね、やりましょう。はい、ということで以上ですね、更新内容だったんです。もうここからね、ステラ第6弾の発生の解説からやってね、ガチャもね、引いていこうと思います。Let's go!はい、ということで、まずですね、桜塚46から見ていこうと思います。まず最初、田村炎になっております。じゃあ今回タイプが赤で来ましたね。センタースキルがボーカルダンス、ダンス効果のみをね、まあ、0.6 で発動しますね。ということで、今回はニステでのセンタースキルで登場しました。ボーカルダンスとね、まあ、組み合わせということで、赤のニステ枠が増えたということで、ここは普通に赤のステを持ってない人だったりは、おすすめかなと思いますね。まあ、あとは普通に、言葉は普通にいいので、まあ、コレクションとしても、まあ、べきかなと思います。続いて森田光ですね。こちら今回タイプが紫で登場しました。で今回センタースキルはダンス効果のみを 0.7 で発動しますね。ということで今回は1ステのセンタースキルで登場しました。ここも普通にね編成難易度はありますけども、編成を組めばね、まあ、普通に強いね、まあ、ステラ編成を組めるということで、ここも普通にねもう今回のおすすめかなと思いますね。紫のステラは結構強いね進化のカードもね登場してるんで、もしかしたら優先の低い人もねいるかもしれません。続いて、オダクダレイナになっております。じゃあ今回タイプが青できましたね。で、センタースキル、ボーカルダンスパフォーマンス効果をね、全てね、0.5 で発動しますね。今回3ステで登場しましたね。ということで、以前ですね、3ステはミーパンがね、一緒のタイプでね、まあ、3ステが登場していたので、それとね、まあ、センタースキルだったりは、ほぼね、一緒でございます。なので、ね、ミーパン持ってる方だったらね、優先度は下がるかもしれないんですけども、おしめの人だったらね、まあ、今回引くべきかなと思いますね。で、続いて最後に谷口愛理ですね。こちら今回タイプが赤できました。で、センタースキルが、ボーカル効果のみを 0.7 で発動しますね。こちら今回は1ステで登場しましたね。こちらも編成難易度はあるんですけども、編成を組めばね、普通の編成になるんでね、ここも普通におしめの人だったらおすすめかなと思いますね。はい、ということで続いて日向オーティシル見ていこうと思います。まずは猫坂の縄になっております。こちら今回タイプが、ね、紫で登場しました。センタースキルパフォーマンス効果のみをね、まあ、0.7 で発動しますね。ということで今回こちらもね1ステで登場しました。こちらですね、以前ね紫のねパフォーマンス効果のみは登場していましてですね、高本彩香さんが一緒のセンタースキルに以前ね、まあ、登場していたということで、今回ですね全く一緒のセンタースキル登場したということで、初めて被るってことがありましたね。ということで、ね、普通にここも今回ね、おすすめかなと思いますね。続いて2分赤になっております。こちら今回タイプが赤できましたね。で、センタースキルはボーカルパフォーマンス効果のみを 0.6 で発動します。という、今回は、ね、ニステで登場しましたね。ということで、こちらも赤のニステということで、さっきのホノスと違って、ボーカルとパフォーマンス組み合わせで登場しましたね。ということで、ここもね、普通にここも強いね、ステラということで、普通におすすめかなと思いますね。あと2分ちゃんですね、卒業発表ね、してるということで、まあ、今回ラストステラということでね、応援撮影の方でもね、復刻があるかもしれないんですけども、まあ、おしめの人だったら今回ね、まあ、引いておくのがいいかなと思いますね。引けるならね、まあ、今回引いた方がいいかなと思いますね。で、続いて高橋みくりになっております。今回タイプがね、緑で登場しました。で、今回センタースキルがボーカルダンス効果のみをね、0.6 で発動します。ということで、今回はニステで登場しましたね。という、こちらさっき紹介した田村炎とセンタースキル一緒の、まあ、緑版って形ですね。普通に強いね、まあ、センタースキルになっているんで、ここも普通におすすめかなと思いますね。あと普通に、ホトがね、個人的には結構好きですね。今回結構白衣装がね、このなんか白背景めちゃめちゃマッチしてるんで、ここは普通にコレクションとして
してもね、普通におすすめかなと思いますね。で、続いて最後に正源寺陽子ですね。こちら今回タイプがね、黄色できました。好きなボーカルダンスね、効果のみを 0.6 で発動します。という、今回2ステレ登場しましたね。強いね、まあ、ステラ編成になっているんで、おすすめかなと思いますね。今回第6弾に登場するの今日予想外でしたけども、待望の声が多かったということで、まあ、普通におしめの人だったりおすすめかなと思いますね。はい、最後にガチャ引いていこうと思います。今回ですね、結構ね、狙いがいるんですけど、まずは今回の桜坂46に引いていこうと思います。一応今回はですね、狙いは森田光ですね。ここ一点狙いかな。あとは C っていうなら、田村炎もいいんですけども、まあ、今回は森田光狙いで引いていこうと思います。ということで、一応今回は、50連回すか、SSR 引く割り引いていこうと思います。多分追加ガチャはね、明日以降すると思いますね。ということで、それに引いていこうと思います。お願いします。今回皆さん第6弾どうですか？今回の第6弾。これ引く人結構多いんじゃないかな。結構ね、まあ、待望の声が多かったメンバーがね、ただ、ステラ発動場してるんで、まあ、今回結構引く人多いと思うし、あと5周年でね、ジェム使った人もね、こう引く人は多いんじゃないかな。ジェムある人も結構多いと思うんで、まあ、結構引く人多いと思うんで、ぜひ皆さんね、まあ、ガチャ結果だったりとかね、まあ、コメントなど教えてくれると嬉しいですね。普通にね、まあ、過去1ぐらいにね、ラインナップが厚いんで、こういう弾も結構珍しいんですけども、結構予想外のメンバーがね、結構登場してたんで、10連目爆死ですね。行きましょう。1枚欲しいよ。いやなさそう。あ、2日前にですね、全部オープン東京コラボのなんか被写会みたいなのがあったらしいんですけども、なんかあれですね、イニーズオンエアのコラボが発表されてましたね。なんかしれっと発表されていたんで、多分コラボはね、多分今月中に絶対に来ると思いますね。まだ公式発表イニーズオンエアの方ではしないんですけども、なんか被写会かな発表があったみたいなんで、まあ多分コラボは来ると思います。多分25日かな、モーメントの方でまあ来るんじゃないかと思いますね。しれっと発表してたのでちょっとびっくりしたんですけども、まあ多分コラボは来るって形ですね。お願いします、30年目。いや、引けなそう、なんか SSR。ロードが終わってるもん、ロードが。おはようございます。てんちゃん、てんちゃんいないて。SSR 引いたけど、てんちゃんいないて。これ、すり抜けがきつ、すり抜けきついな。いやー、てんちゃんじゃん、もう。バリーズだったら嬉しい、バリーズ。いやー、かぶりかい。一番嫌ないっす。かぶりが一番嫌ない。まだ引きますわ。さすがにまだ引く。かぶりはちょっときつい。ということで40連目ですね。行きましょう。お願い。引こう。本当に。ステラちょうだい。いやー、渋いな、ロード。いや、あるよ、これ。まず確定。確定から引こう。確定にす。これ来る？いや、来ないかー。はい、ということで50年ぶりにやってきました。ということで、一旦ね、今日はここで終わろうと思います。ということで、最後に引いていこうと思います。お願いします。いや、ロード渋。今回はね、ステラ第6からね、性能理解できた、目引きしたいとしようで、ぜひね、高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。ということで、確定きた。3期生だ、これ。きたー、ステラきたー、ステラきたー、なんか引いたらきたー。多分ね、ステラ来ると思うんですけども、最後に確定はこのメンバーです。あざした。アクション。また明日引きます。あざした。